何しゃべれる。止まった。そこなんかそうここにセットを置いて携帯充電してこれで寝てたの。その本当番組寝てたんですごく収入も安定して、その時を一番楽しんでたみたいな。だからこの家で1個さん。あ、そっか。でだからみんな